5年前に行われた世界大会の優勝デッキご存知ですか？てか覚えてますか？こちら、ドゥドゥン。今思ったでしょ、ただのペッカデッキじゃねえかよ。キヨキヨさん、5年前って言うから新カードとか全然実装されてなくて古来のデッキ出てくんのかなと思ったらペッカかよ。キヨキヨさん思ったら違う、ゴブリン、ゴブリン入ってるんだよ、ゴブリン入ってるんだよ。しかもゴブリンディガー高回転なんだよね。それでやっていきます、よろしく。いや俺さ、もうちょっとさ、これね、あの相手がね、ミュージックマスター選手っていうね、感じでセルジオラモスさんとの試合だと。でセルジオラモスさんが最終的に使ってたデッキなんだけど、これさ、もうだからもうメタにメタを呼んでるわけだよね。ちょっとだからこれもうね、ちょっと頑張って使っていきたいなと思うんですけど、ちょっとまずディガーをこの辺出して、いい感じに、ちょっといい感じに、いい感じにしていこう、いい感じに、ちょっといい感じにして、いい感じにして、でここで言うの俺わかんねえけど、わかんねえけど、わかんねえけど、とりあえず出してみる戦法。はい、オッケーオッケーなんかよくね、なんかよくね、あれなんかよくない。でここで、はい、で相手ルイド使ったからゴブリン、あれ俺ペッカいい感じ、ペッカ使える系 YouTuber になった俺まだペッカを使ったことにならないか、うん、だからさ、相当さあれだよね、めっちゃ メタっていうかさ、もう読み合い、デッキの読み合い、もうちょっとさ、もう世界大会といえばキヨキヨのね、悲しい話たくさんあるんだよ、悲しいたく話たくさんあるから、もうしていきたい、その話もどんどんしていきたいなと思うんですけど、もうね、あのまずキヨキヨさん、まず炎上してましたね、まずね、まずキヨキヨさん炎上してました。はい、もうあれ以来もう俺あんまその実況みたいなこと一切してないからね、本当に一切してない。うん、もう俺はあの最後の方涙目だったから、マジで泣いてたね。うん、最後、うん、うん、優しいんだよ。でもさ、最後ドズルさんとケンズメシさんがさ横いてくれてさ、いや、キヨキヨさん、無理しなくていいですからね、みたいに言ってくれても、もう最、もう、友情だよ、もう。助けられて、ほんと。うわ、なんか俺読んでないのに、読んでないのに、いい感じ。あ、ちょっと待って。OK。いや、あの時はもうね、もうほんと泣いてたね、最後。もうコメント欄俺見れなかったもんね、あの時ね。あれから、でもあれでよかった。あれから、ほんとに、もうその、そう、実況的なことはしてないからさ、逆になんかその自分のね、良さみたい、良さとね、悪さみたいなの分かったんですけど、いやあれはちょっとね、もう涙ちょちょ切れる話ですよ。ちょっとこれさ、俺さ、いい感じにかもられてね、俺いい感じにかもられてんじゃね、これいい感じにかもられてない、なんかさては俺だけそう思ってんの。謎ザップ、謎ザップ展開していって、でも、とはいえよ、とはいえだよ。とはいえだよ、とはいえ。とはいえ、はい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 。いや、とはいえ、いい感じ。これさ、相手なんか、生きってさ、生きってやってくんじゃないの？浮いて。生きってロケ砲とか来ない？オッケーオッケー。ここでインコース、インコース、インコース、インコース。インコース、インコース高めに、インコース高めに展開していって。お前、ペッカ！ペッカ！ああ！ああ！負けると思ってたけど、いいね。いやー、まずちょっとロサンゼルスの話する。ロサンゼルス、ロサンゼルスじゃない、ロンドンだ。あん時ね、ほんとだから自分の的にはさ、もう5年前の話ですよ。僕5年前なんで、まあ、20歳ぐらいでしょ、20歳ぐらいで、まあその YouTube 始めたのが17歳なんですけども、3年ぐらいでね、ああいう経験させていただいて、まあ僕的にはさ、もうなんか何も分かんないわけよ、もう。うん、まあだからクラロワさんには申し訳ないよね、僕のその実況力のなさ、実況力のなさで迷惑かけちゃったわけだから、それは非常に申し訳ないなと思うけど、なんかその本当自分の中で何が自分の良さで、何がどういうさことができてとか全然分かんなかったんだよね。そう、まあそれがね、こうもう如実に出たっていうのがね、ロンドン、まあ結論から言うと、そう、もうな、炎上 しちゃったわけよ、その。だから、そのさ、いや、救急いらんみたいになっちゃって。だから、ホグめっちゃ多いな。そう、それで、そうなんだよね。すごい大会のさ、やらせていただいたり、ね、して、俺、全然ダメだなっていうところだったんだよね、本当に。あれはちょっとね、なんかもう忘れられないっすね。
で本当にさ、岸さんとかもさ優しかったんだよ、そのなんか、なんかお気楽に行きましょうねみたいに言ってくれたりさ、そう、あれはちょっとね俺の中で忘れられないね。あとあの日本一決定戦、日本一決定戦ですよ。うわ、ここで遠くに日本一決定戦、あのゲスキワさん、ゲスキワさんがさオープニングのあの曲やってた時、テレレってってテレレ、あれも今でもちょっとトラウマだもん若干ね。何かっていうと、なんかそのだから自分の良さが分かってないキュウキュウさんはさ、全部さあやりますよってね言ってたわけ。キュウキュウさんやれないですかみたいなやってたわけ。そう、それで受けたのもその実況なんだけど、それもねね、なんかこうあれはだからギリギリギリなんかこう皆さんがさ、皆さんが応援隊長みたいな、応援団長みたいな感じにしてくれて、ギリギリね、ギリギリその、お、いいじゃんいいじゃん、ギリギリ耐えた、ギリギリ炎上手前ぐらいだったんですけど、もうねあれももう優しいんだよ。そのウェルプレイドスタジオでやってたんだけどさ、スタジオでやってたんだけど、スタジオの人も、いやキヨキヨさんがいなかったらねあれですよ、やっぱり、ね、盛り上がんないんですよって言ってくれんの、スタッフさんが。そんな優しい話あるっていうの、勝ってんだよなんか俺こんな勝ってんだよ俺、グッドゲームだよ、なんかいい話しながらグッドゲームだよ。もう話まとまってねえし、なんか試合しながらと話まとまんねえし、マジマジで。もうちょっとこの動画謎、うん、なんか俺しれっと涼しい顔で勝ってんのは何なんだ、この動画は何なんだ、この動画は涼しい顔して喋りながらでも勝てますみたいな、そういう動画じゃないからね。うん、ちょっとこれゴブリンちゃん言って、スタッフさん優しかったな。うん、世界大会ってなるとなんかもう、なんで俺ペッカ出してんだよ俺、なんだこのペッカはそう、スパーキーみたいな感覚で出すなよっていう、うん、でスパーキーもこの感覚で出しちゃダメだよっていうね。でもなんか相手困ってんな、ちょっと困ってる。で裏にちゃんとディガー当てて、うわー相手うまくないそれ。オッケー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 、入る入る、オッケーオッケーオッケー、センキュー。ちょっと待って、おいキャラ崩壊じゃねえか、オッケーオッケー、おいこんな使えて、おいお相手うまいな、おいいい感じじゃない、なんかいい感じで勝ててんだけど俺。これちょっと相手なんか溜まってそうだね。いや、うまいな、おいうまくない今のよし、ここで生きんない、ここで生きんない、ここで生きんない、俺は知ってる、ここで生きったら負ける。そう、うおーし、おいしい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 、もうこれちょっと一回いっちまおうぜ。オッケーオッケー、これいっちまおうぜ。そうなんだよね。でさ、まあ、今後の話で言うとね、ちょっと今後の話したいんだけど、そのめちゃくちゃプリンセス痛いんだけど、ペック頑張れ早く、痛いってそれ、ポイズンで削っちゃう。いやマジか、全然入らんな。行くしかねえの、マジか。いや、オッケーオッケー、美味しい美味しい美味しい、いい感じじゃないかい。これも出したこっち出して、うわー、そう、うまいってそれ。いやでもさ、それ美味しくない？
それめっちゃ美味しいよね。オッケーオッケー、それは苦しい、相手苦しい。ザップ打って角言うの、オッケー。ねえ俺なんだよこの涼しい顔して、この動画いつ話すんだよ今後の話は、いつ話すの。いや俺今後はねとか言いながらなんかさ、プリンセス守ってさ、なんなんだよおい。今後の話をしていい、今後の話なんだけど、そのねスーパーセルさんともちょっと打ち合わせしたんですよ。打ち合わせっていうかね、お話し会みたいにしたんですけど、もうなんかまあ結論から言うとね、結論から言うと、そのやっぱ僕まあ昔結構さ公式的な感じでやってたんですけど、僕ちょ公式イベントとかはちょっとね、あの今後ちょっと出ませんっていうね、あの風にお伝えしました。それなんでかっていうと、なんかね僕的にね、ちょっと語弊なきを言うと、楽しく気楽にゲームしてたいんだよね。そのなんかそうすると、そう言うとさ、あれちょっと前までやってた時あの楽しくなかったんですかって、そういう話じゃないんだよ、そういう話じゃないんだよ、そういう話じゃなくて、なんかそのなんて言うんだろうね、なんかその自由にやってたい。だから前までは結構だからさ、なんか公式のなんかそういうなんかなんだ紅白戦とかやってたりしてたじゃないですか。そういうのはちょっとねやってしまうと、なんか僕ねなんか背負っちゃうから、そういうのちょっとやめようかなっていう、はい、感じでございます。はい、なんで僕がまあこのチャンネルのねコンセプトとしても、僕は好きなゲーム、好きな動画を好きな時に上げられるチャンネルにしたい。だから前のさトーク動画上げたよ、トーク動画上げたんだよ、あの最近のスケジュールについてみたいなねすげえね、しょうもない動画上げちゃったんだけど、そういうのもこのチャンネルでちょっと上げようかなっていう、その好きな時に上げたいっていうね、のがあるから、そのなんか月に何本出しましょうとかね、いやそれも大事だよ、月に何本出しましょう、月の再生回数こんぐらいですねみたいな、でクラロワ上げてる YouTuber でなんかその1位はこの人ですみたいな、あっていいと思うんだけど、だから僕はねちょっと今のね ライフステージみたいな話でもちょっとあの、まあ、自由にやりたいなっていうところで、あの公式イベントとかもしお話があったら、あのすごいね、これからそう今もめっちゃ頑張ってる、ね、プロの方とかもいらっしゃるわけですから、そういう方にちょっと回してくださいっていうお話をねしました。はい、なんでね、まああのあれだよ、別に嫌いになったとこじゃないよ、スーパーセルさんとかね、そういうイベントが嫌いになったわけじゃなくて、なんかそう楽しくねゆったりやってたいんだよね、うん、だからちょっとあのそういうお話でございます。はいはい、なんでこのゲームしながらしゃべる、まあでもこれがゲーム YouTuber なのかもしれない、うん、これが本当のゲーム YouTuber なのかもしれないね。ゲームしながらあの今後の方向性についてみんなしゃべるって、あのご報告みたいな動画じゃないっていうね、うん、なんで俺いい感じじゃねえかおい、ちょっと待って、いい感じだけど入ってないぞ、入ってないぞ俺、入ってない、いやべっかおい、ちょっと待って、いい感じで、こういうの追加したら結構きついんじゃない、おいどうしたんだよおい、ギョギョさんなんでしれっと勝ってんだよ、なんでなんか昔話とか今後の話しながら勝ってんの、なんなんだよこれ、なんか楽しいなこのデッキ、このデッキ楽しいな。だから前まで多分俺橋場言うのとかバンバンしてたんだけど、なんしないんだよね、だからすると勝てないからさ、やっと分かってきたのかもしれないね。まあ、ゴブリンぐらい出していいかなと思うけど。うん。てんてれてれれん、多いね。てんてれてれれん、多いね。ちょっとポイズン、ズンポイ、ズンポイ。いや、そのさ、これね、意外と厄介。エレキなかったら結構やだな。意外とね、エレキ、トゥルーンってなったけど、ちょっと待って。オッケーオッケー。これはちょっと、ユーノちゃんで、ユーノちゃんで。いや、ちょっと待って。いや、いい感じだな、おい。いい感じだな、おい。いい感じじゃないかい、いい感じじゃないかい、ここでディガーなんか追加しちゃって。で、逆サイにゴブリンなんか追加しちゃって。はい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 。いい感じだな、おい。あ、ザップキル。ちょっとここはね、ガゴでいこう。わー、ラッキーじゃんね。なんか、ただ運がいい。いい感じじゃん。強くねえか、このデッキ。で、ここで生きっちゃダメなんだよね。生きってザップとか構えちゃダメなんだよ。はい、オッケーオッケー。おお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 、いや、それ美味しいな、めっちゃ。ここでちょっと言うの追加してみる。追加してみたくなったんです。
でも、うん、ですね。で、ダメです。ダメですね。あんだけさ、さ、橋間言うのしなくなったんだよね。とか、どうやってたけど、しちゃってるっていうね。これがダメだ。後ろからペッカ組めって言うんだよ、これ。後ろからペッカ組めばよかったんだよ、これ。多分ね。でもちょっとここまで来るとちょっとよくわかんないから、ちょっと一回守りから入りたい。タラタラレン、タタラタラレン。いや、これ逆サイ行かれんじゃん、絶対。だから、エレキ取っとこう、エレキ取っといて。で、バルーンだからガガも取っといて。出せるカードがね。出せるカードがね。あ、これちょっとズンポイ出しといて、これ。はい。で、ここで、はい、いい感じにして。はい、オッケーオッケー。え、なんならなんなら美味しい。で、ここで言うのと、ディガーを合わせて、ディガーというのの合わせ技をして、これちゃんとザップで処して、ザップで処して、オッケーオッケーオッケー。オッケーオッケーオッケー。で、ここでズンポイをちゃんと決めてよ。おい、どうしたんだよ、キヨキヨ、マジで。ねえ、どうしたんだよ、キヨキヨ。おい、涼しい顔して勝ってんじゃねえよ、マジで、さっきから。褒めていいんだよ。みんな褒め、ちょ、みんな褒めよ。調子乗らせて、俺を。グッドゲーム。調子乗らせて。だってさ、今この動画をさ、謎の昔話とさ、涼しい顔して飼ってるキヨキヨとさ、これからの謎の話を聞いてくれてる上で、今ここで皆さん聞いてくれてんだよ。あなた、いや俺じゃねえし、私じゃねえしと思ったあなたに言ってますよ。コメント一件一件僕読んだら、いいねをさせていただいてますからね。ツイッターとかでもいいねとか返信させていただきますよ、読んだら。皆さん本当ね、頼ますよ、コメント。ここまで俺喋って見てくれて、ちょ、関連動画のそのさ、そのラットさんの動画を見んのちょっと待ってくれ。コメント欄を一回開いてくれ、皆さん。ここまで見てくれたんなら、コメントすることがない時は最後まで見たよって教えて。俺嬉しいから、俺よろしくお願いします。今後も全チャンネルやってるから、僕今3チャンネルやってるんだけど、全チャンネルでやってるから、全チャンネルで僕読んで、僕いいねをしてるからね。ありがとうって言いな。ツイッターもそうだよ。アットマークキヨキヨアンダーバー COC。 もうぜひフォローして、僕のツイートにいいねして、コメントしてほしい、リップしてほしい。もう読ませていただいて、ほい、僕は元気になる。元気になってまた動画出せる。よろしくお願いします。ということで、ご視聴ありがとうございました。